ちは、カレボリンク所沢の渡辺でございます。本日ご紹介するお車はこちらの2017年式のメルセデス AMG の C63S をご紹介させていただきます。よろしくお願いいたします。はい、ではまず外観を見てみたいと思います。こちらの C クラス、まず3サイズご紹介したいと思うんですが、まず前幅に関しましては、ノーマルの C クラスよりも約30ミリ上がっておりまして、1840ミリとなっております。それから、前後に関しましては、1430ミリになります。で、全長に関しましては4755ミリとなっております。なので、いわゆる D セグメントセダンになるのではないでしょうか。で、またホイールに関しましては、センターキャップではないんですけれども、センターキャップ調の、ホイールが採用されておりますので、非常にスポーティーな演出となっております。また、ブレーキも非常に大きいものが採用されております。ディスクも非常に大きくてドリルド加工がされたものになっております。また、こちらの車ですが、今装着されている、タイヤなんですけれども、ミシュランのパイロットスーパースポーツが、装着をされております。またタイヤの溝なんかもですね、まだまだ、全然残っている、だいたい5ミリから6ミリぐらい残ったお車でございます。またこちらにはビターボの文字が入ってございます。フロントのフェンダーなんかがノーマルの C クラスよりもだいぶ盛り上がった形状になっているのが、わかるのではないでしょうか。では引き続き外装を見ていきたいと思います。後ろも同じデザインのホイールになるんですけれども、より後ろはワイドなタイヤが装着をされております。こちらも同じく、ミシュランのパイロットスーパースポーツ、こちらが装着されておりまして、後ろもだいたい5ミリから6ミリほどまだまだ残ったお車でございます。それから後ろに参りまして、こちら C63S のロゴが入っております。また、反対側には AMG の、ロゴが入っておりまして、AMG の C63 専用の、かなり大きなエグゾーストパイプが左右2本出しの計4本出しとなっております。ちなみに後ろのラゲッジに関しましては電動で開くことができます。足をかざしていただくことでも開くことができます。こんな感じで電動で開くことが可能でございます。閉めるときも足をかざすことで閉めていただけます。またこちらのボタンでも閉めていただくことが可能でございます。はい、また、左側面行きまして、左側もかなり綺麗なお車になっております。やっぱりシルバーの、こちらのお車エリジウムシルバーオプションカラーになるんですけれども、このブラックのホイールが非常にスポーティーに仕上がった1台ではないでしょうか。はい、ではエンジンルームもご紹介をしたいと思います。はい、こちらが C63S のエンジンルームでございます。こちらのエンジンなんですけれども、いわゆるメルセデス AMG のワンマンワンエンジンのエンジンとなっておりますので、こちらに、エンジンを作った方のお名前が、バッジで記載をされております。こちらのエンジンなんですけれども、4リッターの V 型8気筒ツインターボエンジンを搭載しております。馬力の方で510馬力、最大トルクはなんと700ニュートンを発生するお車でございます。でこちらのエンジンなんですけれども、ノーマルの C63 と比べますとだいたい馬力で34馬力アップしております。トルクでいきますとなんと50ニュートンもアップしておりますので、本当に63シリーズの最高峰といえるお車なのではないでしょうか。でまたこちらの、C63 に関しましては、他の E クラスなどではフォーマチック、いわゆる4駆を採用しているんですけれども、こちらの車に関しましては FR になってますので、より、ダイレクトな、スパルタな走りができる1台ではないでしょうか。はい、それでは C63 のインテリアに入ってまいりました。
まず中に入ってみて、やはり普通の C クラスとは間違いなく違うなというのが、ちょこちょこと伝わってはくるんですけれども、まず、見た目で違うところはこちらですね。普通の C クラスですと、基本的には黒の全て革張りになるんですが、こちらに白のアルカンターラの褐色が入るようになっております。もうこれだけでもかなり、なんと言いますか、スポーティーかつゴージャスな印象を出してくれているんですけれども、さらに、シートなんかもこのような感じで、レザーとアルカンターラのコンビのシートになっております。またヘッドレストには AMG マークがエンボス加工で入っております。それからナビゲーション周りに関しては、基本的にはノーマルの C クラスと一緒なんですけれども、こちらですね。まずここに AMG の、文字が入っておりますのと、こちらにモードセレクターだったりとか、あとは、エキゾーストのバルブなんかのボタンもございます。はい、それでは実際にエンジンをかけてみたいと思います。いや、やはりこの V8 の、始動音すごいですね。非常にドロドロしたタイプの、エンジン音、始動音となっております。それでは暖気も終わりましたので、ちょっと吹かしてみたいと思います。ではちょっとモードをスポーツプラスで吹かしてみたいと思います。いや、非常に激しい音が聞こえてまいります。やっぱり後ろからの音がすごい入ってくるような印象でございます。はい、それでは実際に走っていきたいと思います。おお、やっぱりエンジン音すごいですね。はい、本日はメルセデス AMG の C63S に乗っております。今はコンフォートモードで走っているんですけれども、やっぱり足回りの硬さはやはり感じますね。こちらの車は前後ともにマルチリンクのサスペンションを搭載しております。電子式に可変するようなダンパーがついているんですけれども、今これコンフォートなので一番柔らかい状態ですけれども、それとも結構揺力が入ってくるような感じでございます。やっぱり結構この道路面がゴツゴツしているので、ロードノイズだったり、あとは、路面の凹凸なんかは拾いやすいのかなと思います。ちょっとシフトダウンしてみます。コンフォートモードだとそこまでグリッピングは作動してないような印象でございます。それではここから広い道に出ますので、まずスポーツモードで走ってみたいと思います。ちょっとじゃあシフトダウンもしてみたいと思います。ちょっと組んでみます。スポーツモードでもすごい味付けが激しくはなってないですね。で、こちらの車なんですけれども、サスペンションの硬さだったりとか、あとマフラーの、エキゾーストのバルブなんかは個別に調整をすることが可能でございます。で、ここからさらにスポーツプラス入れてみたいと思います。アイドリングが、回転数が上がりましたね。やっぱりこの車シートの形状が本当にいいですね。すごい使いにくいと思います。ではちょっと踏んでみたいと思います。いや、これ速いですね。これはすごいですね。やっぱりこの車 C63S になりますと馬力510馬力まで上がりますので、本当に軽く車が動いていくような感覚を味わうことができます。で、このシフトダウンした時の、マフラーの音は本当に、排気量が高いなというような音ですね。このバラバラ音一つとっても、やっぱりちょっと重厚感のあるバラバラ音といいますか、
なんか本当にあの花火の音に近いようなそんなエキゾストーンを聞かせてくれております。でまあ実際この車新車価格ですと約1500万ぐらい乗り出したとするんですけれども、まあこの車今弊社では3年落ち2017年式のお車なんですけれども、今本体価格はなんと600万を切っております。非常にお買い得な1台なんじゃないかなと思います。これはお金があったらすごい欲しい車かなと思います。やっぱりスポーツプラスにすると一気に車が変わりますね。逆にコンフォートモードとスポーツモードだとそこまで大きい変化はない印象ですね。ちょっとアクセルのレスポンスが上がるぐらいの印象でございます。先ほど少し加速しましたけれども、まあ、昨日雨が降っていたのでちょっと路面も濡れていたんですけれども、意外と FR にしてはトラクションもいいのかなと思います。いや、やっぱりこの重厚感のある走り、やっぱりこれは普通の C クラスでは味わえない走行感ですね。この爆発音自体はすごい音質は激しいんですけれども、音量自体はそこまで激しい感じではないので、まあ、逆にすごい楽しめるような音量なのかなと思います。やっぱこのスポーツプラスモードを入れると非常に変速が速くなりますね。今こうやってシフトダウンをしまして、本当一瞬でシフトの変速が行われるようになっております。やっぱり FR とは思えないぐらいトラクションがいいですね。まあ、本当に510馬力なので結構タイヤもやられちゃうのかなと思ったんですけれども、結構トラクションロスもせずに走ってくれるような感じですね。はい、それでは本日は C63S に乗ってまいりました。皆様いかがだったでしょうか。まあ剛性感といいハンドリングといい、まあエンジンはもちろんなんですけれども、やっぱりノーマルの C クラスとはもう本当に別物の車だなと改めて実感いたしました。こちらのお車、先ほども申し上げましたけれども、今2017年式の3年落ちで600万を切っておりますので、ぜひ気になった方いらっしゃいましたら、カルボリンクと講座までぜひ、お問い合わせお待ちしております。本当にコストパフォーマンス非常に高いと思いますので、ぜひご検討いただければと思います。はい、それでは本日も最後までご覧いただきまして誠にありがとうございました。こちらのビジョナチャンネルのチャンネル登録グッドボタンをよろしくお願いいたします。それではまた次の車でお会いいたしましょう。カルボリンク所沢の渡辺がお送りいたしました。自動車求人センター、自動車業界特化型求人サイト、あなたは現状に満足していますか。現状より年収や待遇面を良くしたい、自分のアピールポイントがわからない、どんな企業が自分に合っているのかわからない、在職中でなかなか時間が取れない、未経験だがチャレンジしてみたい、今までの経験を生かしキャリアアップしたい、ぜひ自動車求人センターをお試しください。理想の職務探しお手伝いします。自動車求人センター、自動車求人センターで検索。